きは。クロードは地面に倒れた。すまねえ。クロードは余力を封じろ。ここに落ちろ。風のような人たちであった。鬼を黄泉の国へと送り返した。闇ガラス地獄に落ちろ。クロードは戦いに参加した。クロードは立っておられぬほどの深手を。闇ガラス立ち上がり受けた恥を注ぐ。闇ガラス
敵の掩兵が到着した。クロードは彼方から静かに敵を葬った。闇ガラス、死んでもらうぞ。鬼はクロードを破った。闇ガラス、倒れたが、かろうじて息はしている。助かった。クロードは果敢に抗うも、守りを破られた。とどめを刺さなかったこと、敵は悔やむことになろう。さらばだ！雑魚どものくせに。クロードはふと気づいた。さらなる敵が向かってきている。闇ガラス、クロードに迷いは一切なかった。クロードは敵を影にし、闇ガラス、クロードは立っておられぬほどの深手を受けた。余力を振り絞った。クロードの敗北がまた一歩近づいた。クロードが空から襲いかかった。いい調子だ。
ロードは次なる敵を一目見るなりゆっくりと息を吸った。闇ガラス、敵が次々と倒れる。クロードの眼ぼやけ始めていた。助かった。ジクロードは仲間の命を救った。まがしい鬼の体はもう二度と動かない。すまねえ。ロードの太刀が敵の体に深く突き刺さった。死んでもらう。最後、敵に逃れる術はない。これ撃たれて何なのか。助かった。クロードはさらなる戦いに備えた。闇ガラス、クロードはさながら死を運ぶ壁だ。抗うも守りを破られた。クロードは倒れたが、敵勢はまるで恐れを知らぬかのように突き進む。
ついたクロードのもとに助けが来た。闇ガラス。鬼の真の像はゆっくりと動きを止めた。